綺麗だな。普通に綺麗ですね、こう。で、僕中学校の時ここで告白して振られた経験があります。あ、そうなんですか。はい、懐かしい。因縁の地だ。因縁の地。あまりいい思い出がないじゃないですか。いや、でもすごいいい思い出ですね、今は。甘酸っぱい。あ、いい。中学校の頃なんて電車のことしか考えてないじゃないですか。まあ、今もそうなんですけど。今もそうじゃないですか。いや、いいな、何回来ても。とりあえずここに来とけば間違いないみたいな、ね。いや、本当に。趣が。あ、ちょっと上の方にカメラを上げて奥まで撮ろう。あ、でもやっぱシャア街来た感ありますね。じゃあ、行きますね。はい、チーズ。僕ね、くず切りが食べたいんです。今の時期だったらやってんじゃないですか。やってますね。ですよね。くず切りだとどこだろう。今のところにね、くず切りって出てたんです。マジですか。じゃあ入りましょう。森八っていう、多分石川県で一番有名な和菓子屋さんです。あ、くず切りありましたね。くず切りもあるし、あんみつもあるな。じゃあ、上生菓子です。すごい。じゃあ、くず切りの黒蜜につけて召し上がってください、ね。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。本日のお菓子、忘れ草ですね。忘れ草。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ、いただきます。うん、いや、綺麗だな。上生菓子ですね。何でしたっけ、暴れ…忘れ草。忘れ草。動画撮影なんか早く終わりにして、あの、そうですね、あとそう、あの、自分たちの味わう方を。いただきます。多分口の中が今すごく甘いでしょ。美味しい、うん、なんか本当の豆を食べているような感じで、はい、へえ、ちょっともらっていいですか。どうぞどうぞ。これ気にしないですか。全く気にしないです。ありがとうございます。これいいですか、この一かけのもらっちゃって、はい、全然、ね、うん、抹茶の味はこういう形をしてて、あの、うん、上生菓子の形がこうしてて、まあ、こういう感じの美味しさですね。しっくり、しっくり。そうっす。うん。美味しい。泡がいいですね。そう、あ、そうですね。うん、これ確かに、これは。なんか、あ、そこまで苦くなくて、なんか、うん、めっちゃ、そうですね、人に馴染むというか、うん。飲みやすいし、だからといって甘すぎるわけでもなくね、うん、甘いわけじゃない。めちゃくちゃ合いますね、やっぱ私と、うん、これ美味しいですね、本当に。本当に心の底からおすすめしたい。ああ、ぜひ、森八へ来てください。いや、ああ、美味しそうに食べてました。美味しい。こう、取って、漬けて食べるんですね。あ、めちゃくちゃいい匂いする。うん。ところてんみたい。なんかこう、一足早く夏を感じることができるような感じで、ね、おー、うまい。あ、そうですか。食レポうまいです。そうですかね。はい、そうかな。幸せな気分になります。なりますね。あー、おいしい。心も穏やかになりますね。入るな。おしゃれだ。うん。本当すごい甘いよね。甘いっすね。すごいでしょ。甘いっすね、なんか。で、抹茶と合うっていうのはなんかわかりますね。これ美味しいわ。ゴーゴーカレー。いや、これカレーいいっすよね。秋葉原にあるのは見たけど入ったことはないですよ。いや、すごい美味しいので、うん、甘口もあるんですよね。甘口もおそらくあります、うん、この看板を見るとね、確かに辛そう。だから夏鳥を、美味しそう。色合いが綺麗ですね。すごくですね、この上がってる感じも美味しそうですね。いいですか、食べちゃって。では、ぜひ。はい、すみません、まだ来てないので、僕だけ食べていただきます。はい、ちゃんとフォークですよね。うん、うん、美味しい。美味しいですか。このサクサクしててね。これ混ぜるんでしたっけ。一緒に食べるとかですね、うん、混ぜてもいいと思います。うん、うん、こっちはこっちでよく冷えてて、あ、なんか一瞬で味覚がリセットされますね、これ食べると。合いますよね、よく、うん、なんか僕はずっとキャベツがあるのが当たり前だと思ってたんですけど、東京とかの人はやっぱ一緒に食べないですよね、うん、でもないと物足りないですね、これ。ですよね、うん、これはすごい美味しいですよね、めちゃくちゃ。これをカレーの標準にするべきだと思う。そんな美味しいんだ。これいくらでしたっけ。そんな高くなかったですよね。あ、でも
900円、はい、900円なんですかこれで、ね、これ小サイズですあ、なるほど、ご飯の量は僕の方が多いんですね、はい、なるほどね、ではいただきます。兼六カレー、兼六カレー、あ、ちなみに兼六にちなんでください、うん、全国で兼六カレー食べられるそうですね、はい、全国で、うん、あ、じゃあごめんなさい、ごめんなさい、またしちゃった、いきます。絶対美味しいですよね。いや、すごい、うん、ジューシーだ、ロースカツもジューシーだし、うん、なんかルーがそこまで辛くなくて、うん、食べやすいです、僕も苦手なので。あ、そうなんですか、辛い、うん、そう、あの見た目ほど辛くないですね、これ黒いですけど、うん、で揚げ方もめちゃくちゃ上手だし、うん、いや、本当に美味しい、これ本当美味しいわ、今後金沢に来たら多分毎回の定番になると思います、うん、よかった、嬉しいです、うん、いや、いいもの紹介してくれてありがとうございます。しかも金沢駅にこれが入ってるっていう嬉しさね、確かに、それはなんかここが本店らしいですね、うんうん、ぜひ皆さんに行ってください。はい、私も行きます。